俺の名前はエレン。アフリカの奥地で細々と農家をしているしがないおっさんだ。なんでカバに乗っかっているのかって？簡単さ、こいつは俺のペットなんだ。チビゾー、お前は本当に可愛いな。俺にとってはまるで息子のような存在だ。チビゾーに出会ったのはちょうど6年前。なんだ、カバ？いつものように畑を耕していると、生後間もないチビゾーが迷い込んできたんだ。親とはぐれてしまったのか、ひどく痩せこけていてね。チビ、お母ちゃんはどうしたんだ？どうにも見過ごせなかったんだ。とりあえず人参をあげると、チビゾーは嬉しそうにしてかぶりついた。うまいか？ここらには危険生物もたくさんいるし、うちで保護してやることに決めたんだ。それからの人生はいつもチビゾーと一緒だった。お前は誰よりも働き者だな。チビゾーは親族だもんな。そうそう、妻のローレンとの結婚式にも参列したんだぜ。周りの友達はカバは危険だって言うが、うちのチビゾーだけは違う。ずっと一緒にいよう。お前は俺の息子だ。こいつは俺のことを父親のように慕ってくれているんだ。ある日、いつものように畑仕事をしていると、ただごととは思えぬ悲鳴が辺り一帯に鳴り響いた。嫌な予感がした俺はその声を頼りに現場に駆けつけた。するとそこには木の上で怯える屈強な男、そして木の根元にはなんと怒り狂い木に頭を打ちつけるチビゾウがいたのだ。助けてくれ。日頃温厚なチビゾウがなんで。俺は目の前の状況に頭が追いつかなかった。とにかくチビゾウを落ち着かせないと彼が危ない。チビゾウ、一体どうしたんだ。さあこっちへおいで。俺の声に気づいたチビゾウと目が合った次の瞬間、なんと俺めがけて全力で突進してきたのだ。嘘だろ、チビゾー、俺だ。必死に声を上げて制止を試みたが、目を真っ赤にして怒るチビゾーは止まらない。猛スピードで突っ込んできたチビゾーから逃げることができるはずもなく、鈍い音とともに数十メートル先まで吹き飛ばされた。しばらくして目が覚めると、隣には何食わぬ顔でチビゾーが立ち尽くしていた。チビゾー、全身の痛みをこらえチビゾーに声をかけた。しかしその時、なんとチビゾーが俺の右腕を噛みちぎったのだ。そのままチビゾーは俺の腕を噛み砕き飲み込んでしまった。次は激痛で動くこともできない俺の左足を食いちぎった。どうしてだ、なぜ今まで家族同然に過ごしてきた俺を食べるんだ。俺は最初の激突で肋骨がめちゃくちゃになっていた。肺に血が流れ込んでいるのか、呼吸困難、さらに手足を食われてたことによって出血多量の状態だった。刻々と死へのカウントダウンが進む中で、俺は最後に妻の声が聞きたくなった。ローレン、最後に。消えゆく意識の中、決死の思いで妻に電話をつないだ。ローレン、君の声が最後に聞きたかった。エレン、何があったの？俺は今、チビゾーに食われてる。どういうこと？嘘。彼女の声が聞けただけでよかった。問いかけに答える余裕はもうない。妻はずっと電話の先で叫び続けていた。そして無情にも、チビゾーは俺の体を半分に引きちぎった。何のためらいもなく、チビゾー、俺たちは家族じゃなかったのかい。なんでそんな怒っているのかわからないよ。もう命の時間がない。その中で俺が分かったのは、カバと分かり合えたなんてただの錯覚だったってことだ。人間に敵意むき出しのオスカバが人間を殺し振り回す。誰か。そこにあったのはただただ残酷で凄惨な現実だけだった。本能むき出しで荒々しい雄たけびを上げるチビゾー。エレン、エレン、いや。次第に聞こえなくなるローレンの声、俺は全身を引き裂かれ絶命した。カバは一見おとなしそうな動物だが、アフリカでは最も危険な動物の一つだと言われている。強靭な顎、時速40キロで走る脚力、カバを怒らせたら最後、逃げ切るなど不可能だ。カバであるチビゾウをペットとして飼育したのは間違いだったのだ。初めて出会ったあの日から、俺の死のカウントダウンは始まっていたんだな。